はい、こんにちは、アキラです。今日はですね、ちょっとミコティリアの最新育成テンプレ、最近のまあスキル編成についてですね、ちょっと話しておきたいなと思いまして、っていうのが、質問いただきまして、過去の動画見た方からですね、ミコティリアのスキル編成って今でもこんな感じでいいんですかという感じでですね、質問いただきましたんで、でちょうどアデル使ってデロオーグ行こうかなと思ったところだったんで、まあ、それと合わせてちょっと解説させていただこうかなと思います。でまあ、ミコティリアのスキル編成っていうのは基本的に死なないようにしておけば、それで OK ではあるんですけれども、また後ほどね一覧で表示しますけれども、ざっともう HP アップ積んだり MP アップ積んだり防御アップ積んだり戦士アップ積んだりっていう、まあ、基本スキルをですね、ステータス系をねがっつり積むで OK です。あと女神のキスで MP 回復したりとかで、重要になってくるのは僕超必殺シールドかなと思います。超必殺を食らうと言ってしまう可能性がありますんで、まあ、そこはきっちり超必殺シールドで防いでおく。でカムイの実をね最近入れるようにしてるんですけれども、まあ、これですね、まあ、アクティブスキルってことなんで、まあ、キュアオールとかで状態異常を直した場合ですね、自動的にプラス1耐性がついてくれるんで、これも入れるようにしています。であと堅牢も入れますね。移動速度を低下するかというか、移動速度いりませんので実質デメリットなしでですね、敵から受ける物理ダメージをカットすることができるんで、これも入れてます。で装備は専用の杖とソルフィーネで、H の指輪と今日ファルニアの花も入れました。で、まあ、状態上回復速度で早めてるんですけれども、これ結構重要だと思ってて、過去に状態上回復速度についてね検証した動画っていうのがねありますね。リンク入れておきますけれども、特にゼロオブ戦では封印とか凍結とかっていう、こちらで対策できない無効化できない状態上を入れてくることがあります。なのでそれに対しての対抗策っていうのは早く直すしかありませんので、ファルニアの花を積んでいます。でアークはローガンね。でちなみにアデルなんですけれども、アデルの方のスキルセットも、まあ、後ほどまた言いますけれども、装備はトリシュラを入れました。ゼロオーグってコロコロ体勢変わりますん でそれに対していちいちに合わせるってできませんので、ね、もうトリシュラさえ積んどけば全部攻撃できる。で防具にノイシュリセルを入れてます。でこちらも一緒ですね、状態上回復速度を上げてます。でスキルの方にもですね、急速回復を追加で入れてますんで、またこれもですね、後ほどスキルセットの方は紹介させていただきます。なので、トリシュラ積んでますんで、ホーリーエンジャントはオンの状態で、光系のドライブを全て入れてるという状態ですね。それともう一つ装備についてですけども、必殺超過も入れてます。まあ、クリティカル率をね、これでね、ガンガン上げてます。でさらにアークなんですけどね、これ結構おすすめなんですけど、 SS レアークの総評の集合騎士、まあ、これによってですね、クリティカルダメージがプラス 40% 上がりますし、クリティカル発生時には氷属性の追撃がついてきてくれます。そして何よりも非耐性プラス20、氷耐性プラス20がつくんですよ。でこれによってアデルって光属性耐性がマイナス20なんですね。なのでその弱点をこれでカバーしているという感じです。まあ、とりあえず行ってみましょう。結構前置きが長くなっちゃうんだね。でまあゼルオーグをね倒すと、エレメンタルソードっていうとてもですね便利な武器が手に入りますんで、まあ、これもですねまだの方にぜひやってみてもらえたらなと思います。では行きましょう。最初おじいちゃん喋りますんで、喋ってる間はダメージ入りませんので、これが終わったら殴っていきます。はい、もう全然61599、ね、十分すぎるほどダメージ出てますね。で通常攻撃でやってもクリティカルの時には11000とかいってますね。これはまあまだ今こいつが光耐性プラス75っていう状態だから入ってますね。十分十分でも入りますね。でまあウンディーネが出てくると、ウンディーネにターゲットが変わることがありますんで、ゼロオーグに取り直します。はい、プラス1で、まあ基本的にはこれね、あの精霊狙わずにもうおじいちゃんだけ殴ってればいいです。で HP がある程度減ったら切り替わりますんで、精霊がなので、それまではおじいちゃんを必死で殴ってればいいです。でもミコティリアは放置でいいですからね、もう勝手に、それぞれの属性シールドとかタイプシールドを貼ってくれます。でまたシルフが出てきて、シルフにまたですねターゲット変わってますんで、おじいちゃんに撃ち直すけど、ね、シルフが出てすぐはですねおじいちゃん選択できないんだよね。ちょっとしばらく待っておじいちゃんが選べますんで、おじいちゃんを殴ります。もう十分ぐらいですね。もうクリティカルはもう余裕でこれカンストしてくれるんで、これで前もね、あのトリシュラね装備したアデルっていうのはね解説しましたけど、十分なんですよねこれね。本当十分火力出てくれます。あっと封印来ましたね。これ封印食らいましたね。封印食らうと魔法も特技も使えない状態になってしまいますんで、
もう殴り続けるしかない、とりあえず。で、これはね、直してもらえないんでね。なので、急速回復とか、ノイシリセルを積むことによって、その時間を短くしています。とりあえず殴り続けるしかない、これはね。でも全然大丈夫だからね、ダメージはね。あ、変わりましたね。サラマンダーが来ました。で、サラマンダーにまたね、ターゲットが変わっちゃったんで、おじいちゃんを選べるまで、しばらく殴ります。おじいちゃん、だいたいね、ここのアイコンが切り替わるとね、おじいちゃん選べます。ターゲットロックして、トラストエッジ。まあ、こういう時にトラストエッジをね、一つ残しておくと便利。すぐ戻れるからね。トラストエッジはなんか、毎回一個は置いときたい。常にね、常に一在庫を置いときたい。で、まあ、すぐ変わりましたね、精霊が。で、フラウが出てきましたので、これはね、フラウぐらいになるとね、もう、ターゲットロックね、動くことがなくなる。もうこのままおじいちゃん殴り続けます。で、うん、まあ、これも多分、殴り続けてたらもう全然大丈夫です。これからだから、ミコティリアがもしもいないと、いろいろ気使うこと多いんですけれども、ミコティリアがいると、もう、本人はもう殴り続けてればいいとなります。トリアード出てきましたね。トリアードが出てきても、これね、切り替わってないんで、このまま、おじいちゃん殴り続けます。もうすぐに、ね、HP 削れますからね、あっという間に、倒せますからね、精霊切り替わってくれるんで、この辺ほんと楽ですよね。さ、ウィル・オー・ウィスプが出てきましたね。これ、光属性が、耐性が上がれば。で、ね、おじいちゃんはだから出てくる精霊によってで、変わりますんでね。自身の体勢が。なのでそういったことを気にせず戦えるトリシュラ型のアデルは本当便利だと思います。もう切り替わるんだな、次に。で、超必殺ゲージ溜まってますけども、これはこれでまた使っていきます、後で。ね、トリシュラ使うとね、別に超必殺はね、減らないんだけどね。で、今ノームが出てきましたね。なので、もうこれも続き、ただただ、自身を殴り続けます。この、一つの精霊が出た時に長引くと、いろいろ精霊によって魔法に状態異常が追加されていろいろされるんだけども、こっちの火力が高いとすぐ切り替わるんで、その間は問題ないですからね。で、シェードが出てきましたね。最後のやつです。最後のやつが出てきたんで、ま、それでも引き続き、おじいちゃんを殴り続けます。ただただ、もう特技が溜まったらトラストエッジは1個置いておくの連続ですね。もう行くんじゃなかろうか。遅い、足が遅いよ。あ、もう HP 減らなくなったな。で、 HP がこうバーが止まるときありますからね。で、その時はもう落ち着いて待ちます。で、 HP 超回復 C ので、今からザコがいっぱい出てきますので、それをザコの全員登場を待って、超必殺を打とうと思います。なるべくね、おじいちゃんのところにね、精霊たちが集まってほしいんで、ちょっと待ちます。その辺がね、この、ね、全体攻撃によって広範囲なんで、全員にできれば当てたいんで。じゃあ行きましょうか、僕そろそろ。行こう。エーテルドライバー。ね、ダメージね、やっぱね、軽減されちゃってるけど、1万2万ぐらいは出てんのか。で、1人巻き込むことの成功かな、1人2人で。ここですぐに召喚獣使います。ログメキア連れてきますんで、ログメキア撃つと敵が多いんです。あっという間にエーテルドライバー溜めます。なので連発できます。もう一発いきましょう。これで、まあ、ある程度その周りにいるザコも削れたら嬉しいなぐらいでやってるけど、そんなに巻き込めなかったね。ああ、でも3体に当たってんな、ね。おじいちゃん以外3体にも当たってくれたんで、これはこれで良しとしましょう。あとはもう、必死でおじいちゃん殴ってくる。で、精霊が結構生き残っちゃってるんで、この辺がちょっと怖いんだけどね。ただ、トリシュラなんで、精霊たちにもある程度、ね、削ることはできます。そうです。それはそれでありがたい。山だったら、ミコティリアもね、調査溜まってますからね。これでも全然いけますからね。さあ。精霊が結構残ってんのが結構鬱陶しいな。うん。
ただまあゼルオーグに巻き込む形で削れてるけど、だって通常攻撃のねダメージが全く入らないからね。トリシュラーの効果で、ね、特技の属性耐性のあれは下げれるけれども、通常攻撃は削れないっていうのはしんどいけれども、まあそれでも十分十分ある程度ね削れてるね。あ、周りも削れてはいるからね。あーでも結構、あ今病気食らいましたねミコが。ただミコはね病気食らっても自分で治してくれるんで、キュアオールあるんで安心して戦いましょう。敵が多いんでね、なんせね。で殴ってたらどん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 調節ゲージも溜まりやすいですからね。落ち着いて、もうミコティリアがいたらこの辺がね楽よね。落ち着いて戦えるっていうのはね、安心してすぐにエーテルドライバー溜まりそうやな。でこんぐらい固まってるとエーテルドライバーで結構楽できるんじゃないかな、削れるんじゃないかな。行ってみましょうか。またこう、はい、エーテルドライバー、これで、あ結構削れたね、結構巻き込めてるね、巻き込めてるし、ログメキはまた溜まったんで、もう一回打ちます。で、もう一回打てるな、エーテルドライバー。で、エーテルドライバー200目。さあ、これで、あ、結構、もう、精霊ほとんどいないんじゃない？これで、多分。いいね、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 いいね。結構削れたね。ノームとシルフだけになった。じゃあ、あともうゼロオークだけになった。これ多分、トラストエッジで行くんじゃない？ほら、あ、いかんかった、止められたか、このトラストエッジで。あ、行ったね。なんかこう倒した瞬間みたいなのがねちゃんと抑えれなかったけれども、なんとか勝つことができました。はい、という感じで、まあ、最後ですね、まあ、スキル編成一覧の方ね、まだ横に出してますけども、まあ、ミコティリアがいることによって、本当強くなる部分っていうのは大いにあるんですかね、たくさんあるんですけれども、まあ、一つ例で挙げるとしたら、やっぱ個性によって、一定時間ごとによって、味方全員に気絶無効と、敵の中で最も多いタイプからの被ダメージを 20% カットするバフを付与、これね、自動的にしてくれますんで、本当いるだけで便利なんですね。でさらに個性2によって魔法特技超必殺なので味方の HP を回復したとき対象にバリア耐久値1250を付与してくれますんで、バリアも貼ってくれるんですよ。なのでまあそういった意味ではもう本当強い面っていうのはねミコティリアいっぱいあるんですけれども、特にこの同じミコであるミコセラの方が新しいんですよね。ミコティリアって一昨年の年末に実装で、ミコセラは去年の年末に実装なんで、これはもう過去の動画でも紹介してますけども、ミコセラってどっちかというと攻め型のミコなんですよね。攻撃型のバフをたくさん入れてくれるミコではあるんですけども、ミコティリアは特に守り型のね、点についてはすごく強いんで、最近のラスからどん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 やっぱ敵のね、インフレっていうのもすごく激しいんで、強い敵と戦う時っていうのは、火力よりも耐久っていうのを重視したいことが多くなるんで、やっぱミコティリアかなりね、やっぱおすすめしたいユニットですんで、まあ、今日のですね、スキル編成のセットの方もですね、今表示してますけども、何かしらの参考になりましたら高評価よろしくお願いします。でまあ、今日はですね、まあ、リクエストきっかけという形だったんですけども、やはりまあその過去ユニットのね、スキル編成の見直し、育成テンプレの見直しみたいなのもね、これからもやっていこうと思いますので、よろしければ次の動画も見てください。それでは次の動画でお会いしましょう。ではまた。